第5代青森リンゴクイーンの HKT48 の皆さんにご登場いただきましょう。盛大な拍手でお迎えください。どうぞ。よろしくお願いしますさあそれでは早速ですが第5代青森リンゴクイーン受賞式へ移りたいと思います。おめでとうございます。はい、おめでとうございます。もっともっと青森リンゴを世界にアピールするためにギネス世界記録に挑戦してみましょう。青森リンゴギネス世界記録に挑戦。本日皆様に挑戦していただくギネス世界記録はフルーツの格好をして集まった最多人数というものです。軽くルールの説明をさせていただきます。参加者1人ずつフルーツの格好をし5分間以上1つの場所に集合しなければなりません。そしてこのフルーツの格好といいますのは、全身のコスチュームでなくてはなりません。本日皆様が身にまとってらっしゃるリンゴのコスチューム、頭の部分、ヘタの部分ですね、こちらを深くかぶっていただき、そしてリンゴの丸みですねちょっと難しいかとは思いますけれども丸みをとどめておりませんと、失格になってしまう可能性がございます。それではマクミラン舞さんスタートコールをお願いします。3、2、1、GO!ギネス世界記録に挑戦、審査も始まりました。 HKT48 の皆さんは普段リンゴはよく食べられますか？食べますね。差し入れでもフルーツは多いので。あ、嬉しいです。実はリンゴを食べるととてもいろいろないい効果っていうのがあるんですよね。たくさんあるんですね。でもやっぱり一番リンゴポリフェノール効果ですかね。リンゴポリフェノール。リンゴポリフェノール、循環が良くなって肌がツヤツヤになって、突然ですが児玉さん、はい、ポリフェノール、はい、リンゴのどの部分にあると思いますか？リンゴのじゃあ一番美味しい、なんか種の近くにあるところ。あ、蜜のところ。蜜の近く。なるほど、惜しいね。知事どうですか？惜しい、全然外れでした。惜しくない。惜しいんだか惜しくないです。実は皮のところにあるんですよ。皮の高いのところに。これ皮のところ美味しいんですよ。じゃあ皮も一緒に食べなきゃ。そう、まさにもうあの美容のための果物と言っても過言ではないんですが、宮脇さんどうですか？はい、美容のための突然振りますよ。すみません、聞いてたよちゃんと。あの皆さんは今回青森りんごのポスターにも参加されてるんですよね。はい、こちらですね。今回すごい写りが良くて嬉しいです。会いたかった、会いたかった、会いたかった、イエス。会いたかった、会いたかった、会いたかった、イエス。君に行きますよ。自転車全力でペダル漕ぎながら坂を登る。風に膨らんでるシャツも今はもどかしい。皆さん大変お待たせいたしました。ギネス世界記録の審査結果が出たようです。今までの記録、本日までの記録がイギリスで達成された292名というものでした。そして本日の挑戦ですが、まあ、やはり失格者出てしまいました。頭のヘタがちょっと取れてしまった方たちが、4名出られましたので現行の292名を超える303名で新しい
ギネス世界記録の達成となりました。おめでとうございます。リンゴクイーンって言われた時ってどう思いました？最初青森と直接的に関わりがあるわけではないので、私たちが なんでだろうっていうふうに思ったんですけど、その元気があって、その自分たちで言うのもあれなんですが、勢いがあるっていうふうにおっしゃっていたので、まあなんていうんですか、本当に自分で言うのもなんですけど、理由を聞いて、あ、納得の嬉しさだというふうに感じましたね。ツアー中です。どう？はい、はい、手応えどうですか？そうですね、でもまだ始まったばかりなんですけど、でも面白いよってファンの方が言ってくださったり、楽しかったって言ってくださる声を聞くと、やっぱり楽しいなと思います。すごい楽しいし、たくさんの方が来てくださって一緒に盛り上がってくださるので、全力でみんなでパフォーマンスしたり楽しいです。どうですか？はい、その辺はどうですか？いやー、私末っ子だし、甘える方がどちらかというと得意なので、なんかしっかりしてないんですよ、性格が。なんか真逆なんですよ、キャプテンとして。なんですけど、いいチームにできる自信はすごく、高見菜とかの背中を見てきてあるので、いいチームにはしたいなと思っています。以上、HKT48 でした。